ツバメ14歳。私は今のママが産んだ娘じゃない。家も学校も居心地が悪くて、いつも一人だった。一人じゃいられない。ちょっとあんた、何やってんだ。今空飛んでましたよ。年食ったらな、何だってできるようになるんだよ。二人の血がつながった赤ちゃんが生まれる。私もちゃんと家族になれるかな。お前もしぶとく生きろ。ツバメちゃんは家族悲しませちゃダメだよ。もう私の面倒なんか見なくていい。大丈夫大丈夫、まだつながってんだから。屋根下でさ、いろんな時間積み重ねて家族になんだろう。星バーと過ごした、もう戻らない、かけがえのないあの夏。ありがとう星バー。宇宙で一番明るい屋根。